アシスなんてない。木の下サリーの作ったミントティー角砂糖、彼の作った煮込みは食えなかった。暑さのせいでミントティーはうまかった。涙の後に見た夜空、肘を伸ばさず深めた無数の星、ラクダがいびきをかいている。足を止めたらくたばるだけ、足を止めたら干からびるだけ、方向もわからない。進むか死ぬか、砂漠が